はい、皆さんこんにちは、加用まりのでございます。本日はですね、株主総会の電子提供制度について、解説していきたいというふうに思います。2022年の9月1日からですね、施行されるんですが、今までですね、株主総会が行われる場合に、株をですね、所有している方だったらわかると思うんですが、株主総会の招集通知というのは、総会開催日の2週間前までにですね、郵便で発送されていました。で、今までも一部はインターネット開示っていうのを認められていたんですが、原則ですね、紙で、こんな分厚いものがですね、発送されていたという経緯があります。で、それをですね、ホームページに掲載することで、OK ですよと、紙でわざわざ送らなくてもいいですよというようなですね、法律が条文追加されてまいります。で、電子で、ホームページに、掲載することで OK とするためにはですね、3週間前までに掲載を行えばですね、要件を満たしていくということになるんですね。で、これなんでこういった法改正が行われるかと言いますと、投資家に時間を与えるためであると言われています。で、特にですね、機関投資家に向けた、法改正になります。機関投資家っていうのは年金とか保険とか、ものすごくですね、規模の大きいところなんですが、こういったところはですね、投資先が何百社何千社にもなってくるんですね。で、それが2週間前にですね、紙で送られてきても、やっぱ全てを確認するのってすごい大変だったんです、これまで。やっぱりですね、その投資判断として、その会社のですね、業績だけではなくて、役員に女性いるのかとか、こういったところもですね、やっぱり考慮して投資判断というのを行っていくので、やっぱり時間というのが欲しいよねというようなこともあり、ホームページにね、3週間前から掲載されればですね、検討の時間というのも与えられるということで、こういうこともありました。で、あとはやっぱりね、コロナとかの影響とかもありますし、世の中ね、全てリモートってなっている、そういう世の中の流れを受けているというのも、言えるのかなというふうに思っております。で、この株主総会の電子提供制度なんですけれども、上場会社においてはですね、強制義務化というふうになります。今後上場会社の株主総会招集通知というのは、電子提供を行っていくということになるかと思います。で、2週間前までにですね、アクセス通知といって、それが掲載されるですね、ページのアドレスとですね、議決権行使書なんかを、紙で、こちらは郵送していくということなんですよね。で、当然議決権の行使に関しても今現在ですね、電子で行うこともできるんですけれども、これはやっぱり多くの会社ね、原則通りですね、紙で議決権を行使させるというところがやっぱりまだ多いんではないかなというふうに予想しています。で、これもですね、アクセス通知っていうのを紙ベースで送っていくんですが、ゆくゆくはですね、電子メールでもかっていう形にね、なってくようかというふうにね、予想されます。で、あとはですね、この電子提供制度についてですね、書面の交付請求っていうのは、これは求めればですね、可能というふうにも言われています。で、これを利用するには定款の変更決議というのが必要でして、結構ですね、定款変更議案に、やっぱり早速入れている会社さんも多いというふうに、聞いています。結局ですね、これ電子提供制度を使った場合はですね、株主総会終了後も3ヶ月間は載せていくというですね、制約があるんですが、こういう、いろんな制約があってもですね、電子提供制度を利用していくメリットってすごい多いと思います。例えばですね、もう日本最大級の会社トヨタさんなんかはですね、株主総会開催するだけでも、1億円ぐらいのですね、コストがかかっているんじゃないかというふうに言われています。それはやっぱりですね、招集通知ですね、カラーでですね、すごく立派なものをですね、あれを、ね、株主分ですね、一株持っている人でも与えなければいけないわけですから、大量にですね、印刷して、郵送するわけですから、確かにコストってかかるんですよね。なので、これが電子提供できるというふうになってくると、株主総会開催コストっていうのも、減ってね、すごくいいんじゃないかと思います。ただ困るのはですね、今までこういった仕事を請け負っていた印刷会社さんなんかはね、非常にちょっとっていうふうに思っている可能性っていうのはあるかと思います。はい。で、あとはですね、株主総会、がね、注目されすぎてしまって、例えば掲載しているホームページにね、アクセスが集中してサーバーがダウンしてしまったみたいなトラブルっていうのも予想されるんですが、その、アクセスがね、中断していた期間というのがですね、3週間これ掲載必要なんですが、このうちの10分の1の時間であればですね、効力は認められるということなんですが、それを超えてしまうとですね、延長して掲載をしていく必要っていうのがあるので、このあたりはですね、もっともっと時間的余裕を持ってですね、掲載していく会社っていうのが多いんじゃない
ないのかなというふうに思っております。はい、そんな感じで、今日はですね電子提供制度についてですね、ちょっと概要を詳しく解説させていただきました。ぜひですね皆さんもお見知りおきいただければというところでございました。そんな感じで、どんどんね便利になっていくなというふうに感じております。はい、今日は以上でございます。最後までご視聴いただきありがとうございました。